新人大会や県総体を制した赤のジャージの名護。序盤から強力なフィジカルを持つフォワード陣が見せます。スクラムで押し込んでトライに成功。前半は8対0の名護リードで折り返します。しかし後半、緑の小座もわずかな隙を見逃しません。15番の金城がディフェンスの間を抜け出しチャンスを作ると、最後は8番菊本がトライを決め名護に迫ります。それでも最後は王者名護が自力の差を見せました。その後2トライを決めた名護が20対5で小座に勝利し、2年ぶり20回目の花園出場を決めました。決勝の模様は今月15日深夜0時59分から RBC テレビで放送します。